こんにちは、ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。今回は、天才レーサーと言われた高橋徹の驚くべき経歴と、最後のレースとなった1983年富士グランチャンピオンレース最終戦について解説するぜ。このチャンネルではできる限り、3D の再現 VTR を使って、当時の状況をわかりやすくお伝えしています。ゆっくりしていってね。また富士スピードウェイなのね。なんか富士って大事故多くない？まあいろんな要因があるだろうな。当時の富士スピードウェイはコーナーと言えるカーブがせいぜい3つしかない高速コースだ。速度が出るだけに事故の被害が大きくなりやすい。一方鈴鹿はカーブの多いテクニカルコースだから接触やコースアウトは多いが大事故には発展しにくいだろう。あとコースや設備は当時、富士スピードウェイの方が著しく老朽化していた。他にもソフト面というか、運営の連動の問題もあるだろうな。選手たちは危険性を肌で感じていて、富士は注意するよう選手間で話したり、減速するためのカーブを追加するよう富士スピードウェイに要望したりしていたようだ。それじゃあ高橋徹選手の経歴から解説していくぜ。頼むわね。高橋徹は広島県の出身で、男3人兄弟の末弟だ。1979年春、勉学への興味のなさから18歳で高校を中退し、以前から興味のあったレーサーを志した。板金工をしながらレースの資金を貯め、1979年5月26日、500cc の KS07 鈴木を購入した。中古で120万円だった。支払いは次男の自動車を売却していた80万円、板金工の給料、母からの借金で工面した。兄ちゃんの車売られててはロス。二人の兄はそれぞれ5歳ずつ離れていて、可愛い弟に終始協力的だったんだ。レースデビューは8月26日、山口県西日本サーキットの西日本ビッグサマーレースと決まった。広島県から山口県までは6時間の距離だ。マシンの運搬費などを捻出するため、レースまでに練習走行は2回しかできなかった。その2回目の練習走行で事件が起こった。トールはメーターを読む余裕はなく、オーバーヒートでマシンを焼き付かせてしまう。なんとレースの1週間前だ。落ち込む弟を放っておけなかった兄二人は、マシンを購入した三重県鈴鹿市まで夜通し交代で運転し壊れたマシンを運んだ。トールはレースに備え同行していない。兄ちゃんたち至れり尽くせりすぎ泣ける。修理はなんとか間に合った。そして兄弟が一丸となって挑んだ最初のレースは、予選5位、決勝4位。大健闘だった。その後も広島の実家を拠点として数回のレースに出た。技術は趣味でレースをかじっていた次男から教わった。レースはメカニックの同行が必須となるが、この次男が同行していた。この後もレースの応援や資金援助など、家族総出でトールのレース活動をサポートした。翌年の1980年1月にはレース活動を本格化させるべく、鈴鹿に移住した。まだまだチームには所属しておらず、自己資金での活動が続く。借りたアパートは家賃7000円、共同トイレ、風呂なしだ。資金はできる限りレース活動に回していた。引っ越してすぐ自動販売機の補充員の仕事に就いた。職とか住居を転々としてて忙しいわね。この1980年、トールは鈴鹿シルバーカップ FL550 のシリーズ戦を通年戦った。2月17日の初戦は予選11位、決勝5位だ。そして、4月の第2戦でトールは初優勝する。その後も勝利を重ね、優勝3回、準優勝3回という圧倒的な成績でトールは FL550 年間チャンピオンになった。なお、レースの度に会社を休ませてもらうのが辛く、自動販売機の会社は半年足らずで辞めた。レース仲間に紹介してもらった転職先の自動車部品販売の会社は社長がレースをやっているため休みやすかった。そして翌年の1981年、FL550 に引き続き参戦しながら、上位クラスである FJ1600 シリーズに参戦した。マシンは林レーシングから購入した。計16戦に出場し、4勝を挙げた。FL550 シリーズが総合3位、鈴鹿 FJ1600 シリーズが総合9位、西日本 FJ1600 シリーズが総合5位だった。1980年の FL550 も、1981年の FJ1600 も、初参戦でしょ。成績すごすぎない？ああ。クラスが上がるとマシンが変わるため、同じコースでもまるで乗り方が変わってくる。仕事をしながら短い練習時間でこの好成績は明らかに突出していた。翌1982年は引き続き FJ1600 を戦いつつ、林レーシングからレンタルした車両で全日本 F3 選手権にデビューする。早くも F3 ね。もう次が最高峰の F2 クラスじゃない。1982年3月には自動車部品販売の仕事を辞め、林レーシングでアルバイトを始めた。マシンの修理やパーツ加工だ。レースも会社の業務であるため出社扱いとなった。また、
これまでは個人的な戦いだったが、F3 選手権は林レーシングが強力にバックアップした。畑川マネージャーの熱心な指導により、シーズン前半はマシンのパワーに負け時折スピンしていたが後半は全く乱れなくなった。車両もチームメカニックがメンテナンスしてくれるため、このあたりでようやくトールは資金面での悩みから解放された。1982年5月16日のレースでは F3 選手権、FJ1600 が同時開催されたが、両方で優勝した。結局この年は優勝7回、準優勝が4回だ。総合では、初参戦の全日本 F3 選手権で2位。林レーシングの面々はトールの底知れない才能を十分に感じ取っていた。なおチーム内には鈴木あぐりがいたが、彼は当時 F3 で苦戦しておりこの時はトールの方が早かった。シーズンが終わった1982年11月頃、各チームは次のシーズンで何に参戦するか、ドライバーやメカニックは誰を起用するか、といった体制作りを始める。トールは F3 の成績に満足しており、F3 に留まる意味はないと考えていた。早く最高峰の F2 で戦いたかった。12月9日、トールは生沢鉄が運営する I&I のドライバーズオーディションに参加し、合格したが、F2 のシートがないことを知り迷っていた。それがヒーローズレーシングのオーナー、田中博夢の耳に入ったことで、12月15日、トールは田中博夢と初顔合わせした。ヒーローズであれば F2 に参戦できることから、トールは I&I を辞退し、ヒーローズへの移籍を決めた。だが面白くない点もあった。ヒーローズレーシングにはすでにファーストドライバーの星野和義がいたため、トールはあくまでセカンドドライバーだった。これはドライバーにとって大きい問題だ。マシンは毎年改良されるが、ファーストドライバーは最新マシンを、セカンドドライバーは1年古いお下がりをあてがわれる。またレース中の戦略においても、セカンドドライバーは常にファーストドライバーを勝たせるような走りが要求された。しかしこのトールのヒーローズ移籍の裏で、星野は虎視眈々と独立の話を進めていた。それが明るみになったのはトールの移籍話がまとまった直後の12月25日だ。星野和義はスポンサーを引き連れて脱退した。事前の相談もなかったため、田中は困惑し引き止めたが、結局決裂してしまった。トールは移籍直後にファーストドライバーになった。チームは当初、打倒星野で団結した。トップドライバーがいきなり辞めますって、置いてかれる方はきついわね。でもトール選手にとってはラッキーだったわね。1983年1月末、次年度に使用するマシンのテストがあった。このテストで、これまで火の打ちどころがなかったトールの走りにおける弱点が露呈することになる。最高峰の F2 クラスのマシンのコーナリングスピードは下位クラスより圧倒的に速く、ドライバーの首には横 G により大きな負担がかかった。それが20周、30周すると顕著にダメージとなって現れ、トールのタイムは落ちた。トールはここまで記録的な短期間で F2 に登ってきたが、体が全くできていなかった。オーナーの田中博夢は体力、筋力作りのための練習メニューをトールに課した。走り込みやウェイトトレーニングだ。そんな中で1983年シーズンが幕を開けた。今シーズンは全日本 F2 選手権の8戦、富士グランチャンピオンレースの4戦の計12戦に参加する計画だった。1戦目は3月13日、F2 選手権の鈴鹿サーキットビッグ 2&4 だ。雨にもかかわらず5万9千人が来場していた。決勝レース、トールは4位からスタートした。半分の12周が終わったところでトップは中島悟、2番手は星野和義、3番手がトールだ。2番手との差は57秒でこれを埋めるのは普通は無理だが、なんと星野が釘を踏んでマシンがパンクした。トールは最終ラップで星野をかわして2位でゴールした。ヒーローズレーシングの面々は新人が初戦で宿敵星野を打ち破ったと湧いた。レース後のインタビューは優勝者の中島悟を飛ばしてトールから行われた。新人が初戦で準優勝したのは F2 では史上初の快挙だったんだ。トール選手の筋力的な弱点は枷にならなかったの？雨が幸いした。本来30周のところ、雨天で24周に短縮されたんだ。30周なら多分体力が続かず崩れていた。続いて1983年5月28日、F2 選手権4戦目の鈴鹿 JPS トロフィーレース予選だ。16台がタイムアタックに参加し、午前中はトールがトップだった。30分間の計測時間の終了ギリギリでレコードした。そのトップタイムを午後の計測時間が始まってすぐに自身で更新した。1分56秒46。これはなんと鈴鹿サーキットのコースレコードだった。ベテラン勢は30分使って必死でこのタイムを超えようとするが、中島悟が出した1分56秒97がやっとだった。トール選手、長距離走は体力的に苦手で、ただし一発の集中力、瞬発力はベテラン選手を上回るほどだったのね。ああ。
決勝はその性質の通りになった。トールはスタートダッシュで抜かれたもののトップにしっかり張り付き2番手で走行していた。それがだんだんとペースが落ちていき、25周目には3番手に落ちた。28周目には4番手を走る中島悟にも抜かれそうになったが、パッシングの瞬間接触があり中島悟は後退した。結果、3位。新人が表彰台に上るだけでも快挙だが、ポールシッターだったトールは全く納得していなかった。その後、トールの成績は精彩を欠く。首の弱さに加え夏場に向かうにつれ暑さでタイムがすぐ落ちた。それを補うため、無理をしてのクラッシュ、リタイアも増えた。体力不足は1月から分かってて、体力作りの練習をずっとやってきてると思うけど、その成果はまだ出てきていないのね。いや、ヒーローズレーシングの田中博夢オーナーが課した体力作りのメニューを、トールはほぼ実行していなかった。なんで？トールは地道な努力を嫌うタイプのようだった。タイムに直結する運転技術やコース攻略のコツはどんどん飲み込んだが、体力がそもそもないのもあって、走り込みやスクワットは本当にきつかったらしく、積極的にこなそうとはしていなかった。この F2 まではドライビングテクニック一本で上がってこれたため、体力作りなどしなくてもやれる、といった自負もあったのかもしれない。8月頃、ヒーローズレーシングの面々はもはやトールを F2 初参戦のルーキーとは見ていなかった。類稀な才能がありながら練習をしないトールを強く叱責した。それは単純にトールへの期待の大きさの表れだったが、トールは居心地の悪さや、次年度は契約を解除されるのではないか、という不安に苛まれた。トールの中では、もう結果を残さなければ次年度は続けさせてもらえない、という思いだった。苦手だった体力作りのトレーニングを9月になってようやく再開した。トールは何が何でも結果が欲しかった。今シーズンは残り3レース。まず F2 第7戦の鈴鹿グレート20だ。前日の雨で路面が悪かったため経験で勝るベテランが有利となった。また、今シーズントールはクラッシュが多く、あと一歩のところで踏み込めない。結果は6位だった。表彰台は逃してもちゃんと入賞してるじゃない。冷静に考えたら新人で6位って悪くないのにね。残るは2戦だが、11月の F2 選手権最終戦にトールは出場していない。次の10月23日、富士グランチャンピオンレース最終戦がトールにとっては最後となってしまう。22日の予選は5位だった。ただしトップの星野との差は1秒もなく、団子状態だ。勝機はあった。10月23日の決勝日、曇り空で寒かった。気温は18度。各チームはタイヤ選定に悩んでいた。トップの星野のチームは標準のタイヤを選んだ。気温が低いため性能が出るまでの序盤はやや遅れを取るが、持ちがいいので終盤はひっくり返せるだろうと踏んでいた。トールのチームはやや柔らかいミディアムコンパウンドのタイヤを選んだ。トールは少し前に急ブレーキでタイヤをロックさせたことがあるので、気温にもトールの乗り方にも合っていた。ただし摩耗が早く後半は性能がやや落ちるだろう。レースは13時30分にスタートした。5番手のトールは今シーズン一番のスタートを見せた。一気に3台を抜き、トップの星野和義の後ろについた。星野はまだ性能が十分ではないタイヤにもかかわらず全速で飛ばした。序盤で貯金を作って逃げ切るというのが星野のいつものスタイルだった。星野は後続をかなり引き離したが、トールだけがピタリと星野についていた。富士スピードウェイは1キロを超える超ロングストレートが名物の一つだ。このサーキットでいいタイムを出すにはストレートをいかに高速で走るか、つまり最終コーナーでなるべく速度を落とさずストレートにつなげられるかが勝負どころだった。2周目、その最終コーナーでなんとトールのマシンはスピンしてしまう。そして前後逆を向いた途端空中に舞い上がり、運転席を下にして観客席に激突した。マシンは粉々になった。トールはコックピットの中で動かなかった。当時、23歳。目立った外傷はなかったが、助からなかった。なんでスピンしちゃったの？アクセルを開けすぎたことによるオーバースピードとみられる。なおトールのマシンを含め各チームで当時使用されていたマシンはグラウンドエフェクトカーと呼ばれていた。レーシングマシンとして大きなメリットがある反面、危険性についても従来から危惧されていた。それがまさに今回トールに致命傷を負わせることになってしまった。運転ミスだけど、マシンはもともと危ないマシンだったってこと？詳しく頼むわね。グラウンドエフェクトカーの底部は飛行機の翼を上下反対にしたような、反り返ったような形状をしているんだ。確かに、そこの部分が真っ平らじゃなくて、後部に行くほど盛り上がった形になってるわね。これにより飛行機の揚力と反対の力が生まれ、速度が出れば出るほどマシンは下向きに押し付けられ、高速でコーナーを曲がっても安定するわけだ。だが前後が反対になって進むとまさに飛行機と同じ上向きの揚力が発生し、車体が軽いレーシングマシンは容易に空中に舞い上がってしまう。
今回トールのマシンがスピンと同時に空に舞ってしまった理由がそれだ。これはグラウンドエフェクトカーの弱点としてこの事故以前から危険視されていた。この1983年全日本 F2 選手権では松本圭司が総合優勝したが、彼も1981年、グラウンドエフェクトカーの構造に起因する大クラッシュを起こしてしまっている。この事故を契機にようやくグラウンドエフェクトカーは国内においての使用が一時禁止となった。危険と隣り合わせのマシンだったのね。なお、トールの両親は悲しんでばかりもいられなかった。実はこの事故でレースを観戦していた女性1名が、巻き添えとなって亡くなっているんだ。富士スピードウェイとトールの両親は、その被害者の遺族から損害賠償請求の裁判を起こされた。オーガナイザーとして富士スピードウェイに全体の責任があるのはまあ納得するけど、トール選手のご両親も訴えられたのね。被害者からすると直接的な原因はトールのマシンだからな。この裁判は1年以上続いた。ある時、トールの両親の弁護団は、日本自動車連盟やヒーローズレーシング、マシン設計者らに対し、当事者として裁判の場に出るよう要請した。この動きで心を動かされたのか、被害者の遺族は高橋家に対する請求については取り下げた。事故から2年半後、1986年3月のことだ。トール選手が高校を辞めてレーサーを志してから丸7年ね。事故さえなければ、とんでもないレーサーになってたんでしょうね。トールはアイルトン・セナと同い年だしな。バチバチにやり合って伝説を作ってたと思うぜ。以上、今回は高橋トールと1983年富士グランチャンピオンレース最終戦について解説させてもらったぜ。最後まで、ご視聴ありがとうございました。これからも過去に起こった大事件を 3D の再現 VTR 付きで解説していくので、よかったらチャンネル登録と高評価をお願いいたします。また見てね。